こんばんは。今回は前回開封したね、ロボコップのプラモデルを完成させようと思います。よろしければ最後までご視聴ください。で、まあ、色分けパーツになってるんですけれども、まあ、若干引けもね、目立つので、簡単に塗装しようと思います。で、ここは筆で塗ったんですけれども、エアブラシのね、コンプレッサーの調子が、まあ、いまいちなので、筆塗りにしました。でもシルバーのところはね、エアブラシを使いました。で、顔ですね、これ。顔の肌はラッカーで塗装しました。まあ、綿棒を使うとね、この綿のところがね、塗料にね、混ざっちゃうことがあるんで、まあ、あまりおすすめはしないんですけれども、まあ、これちょっとピンク一滴。塗料はね、ちょっと変色してたので、最初使ってね、オレンジ系の塗料がね、なので、いろいろ混ぜて使ってます。で、ここはね、この目のところなので、まあ、筆ムラはね、ない方がいいのでね、エアブラシを使いました。ちょっと圧力調整がね、いまいちで、あまり使ってないんですけれども、で、ボディのシルバーの部分は、ほぼエアブラシで、塗りました。それでもね、ちょっと青みがかった感じにしました。で、組み立てシーンはほぼ、まあ、全部撮ってあるんですけれども、まあ、雰囲気だけね、まあ、長いんでかなり、雰囲気だけちょろちょろっと流そうと思います。まあ、ほぼ早送りで、腕のところなんですけど、で、足かな。ここはね、ちょっと合わせ目が残っちゃうので、まあ、取る場合はね、取ってください。取る場合はっていうか、消す場合はね。で、ここがね、結構すごいですよね。この感じが。手はね、何種類かありました。4つ、と、浮き持ち用で5つあるのかな ?6 つかな、まあ、何種類かありました。ここはちょっと塗装します。ちょっとね、失敗なんですけど、目のところはもっと黒く塗った方が良かったですね。で、後頭部は塗り分けが必要です。
ではね、この後ろからね、前にっていう感じだとすんなりはまります。後ろから前に回す。そのままはめようとするとはまんないんですよね。で、まあ後頭部ね、塗装が乾いたのではめていきます。ちょっときついです。なんかいまいちな感じですが、とりあえず進んでいきます。オート9ですね。このもものところにね、格納する場面です。とりあえずこんな感じです。差し替えする感じですね。でね、ウェザリングカラーで墨入れします。ここはちょっと紫使いました。本当はね、もっと細かくやりたかったんですけど、まあサイズも小さいのと、まあ時間がね限られてるので、まあイメージということでこのぐらいにしました。で、さっきから気になってた唇の色をね、少し直そうと思います。うん、ちょっと薄くしたいかな。どう？なんだろう。まあ、とりあえずね、こういう顔とか、かなり苦手です。
機類もね、ちょっと汚してみました。余計なところは拭き取っていきます。これこぼしちゃってるんですよね。で、ちょっとウェザリングマスターで汚します。で、ここは、なんだっけ、半光沢クリアを軽く拭いて定着させています。この辺もちょっとだけ汚してます。こんな感じかな。もうちょいか。ちょっと顔をね、軽く汚しました。とりあえずできました。見てみます。まあ遠くから見れば見れるかなという感じでしょう。感じかな。次はね、ブルートベータを完成させたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もぜひお願いいたします。ちょっと使わなかった画像も出しておきます。それではまた。